アニメの絵のタッチが古いわ。80年代やな。ペッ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 。80年代やで、この画質。80年代画質のアニメで始まるこのゲームを今回プレイしていきたいです。はい。何でしょうね、このゲームね。うん、いや、ほんと絵のタッチ古いわ。ただいまより、我がプラン惑星が宇宙に誇る惑星周回ラリーの王様だね。うん、おそらく王様。それじゃ、これまでもう70年代ぐらいかもしれんわ。ワンランク低下。ダーティージョーね。これ前作も出てきたよ。なんか投げつけられる。人の良さと逃げ足の速さが唯一の武器。キッドクラウン。おお。また主人公ね。ミスタードジ男。ミスタードジ男。あれ、コナン君の声の人じゃん、もしかして。キッドクラウン。ちゃんとした、あの、声優をつけてる可能性があるね。うん、この人、このプリンス、このプリンスをかけた、レースをするみたいな、そういうストーリーってことですよね。やっぱコナン君や。今度こそプリンセスハニーをゲットしてやる。高山みなみやな。こら、どこ見てんだよ、どこ。そんなアホ車でこの俺様に勝てると思ってんのかよ。結構金使いましたね、今回。みんな、この宇宙一の海賊と恐れられたダーティージョー様のマシーン、名付けてダーティーシャーフェシャルをよ。フェアじゃない、試合やな。めっちゃ笑った。コナン君めっちゃ笑った。されないように頑張るんだな、ダーティジョー。なんだと？負けないぞ。お、戦いが始まりますね、ついに。よーい、スタート。反射しすぎやろ。こら、はよスタートしんか。普通空砲やろ、あんなもん。お、結局走るレースが始まると。はい、行きましたね。キッドクラウン2ラブラブハニー争奪戦っていうこのゲームをね、今回プレイしていきたいと思います。おそらく動画1本では収まらないと思うので、動画何本かに分けてやる、短編動画集ということで、今回このゲームをやっていきたいと思います。キッドクラウンのクレイジーチェイス2ラブラブハニー争奪戦やったかな、そのタイトルでやっていきます。まあ操作説明で言うとこんな感じ。オプションつって操作説明しかないんですよね。左右と前後に動くっていう感じの操作方法ですね。ジャンプとダッシュができると。まあ1をやったのがこのチャンネル始まって当初なんでだいぶ経ってますけど、久しぶりにやっていこうかなと思います。今回 PS アーカイブ版をやっています。プレイステーション3でやってますね。ちょっと説明書だけ見ておきましょうか。ちょっとこの動画始める前に見ちゃってたんで、ある程度飛ばしてますけれども、まあストーリーとしてはそういう感じですね。なんかこうプリンセスハニーをかけたその、クレディチェイスが始まるという、惑星周回ラリーっていうやつですか。それをやってですね、どっちがプリンセスハニーのものになるのかみたいな、どっちがプリンセスハニーを取るのかみたいな、そういうレースが始まるということですね。うん、はい。まあいろんな罠があるっていう、まあそこら辺の感じは前作を引き継いでいて、あとはね、前回は自動スクロールだったんですよね。左右の動きだけを操作するだけでしたけれども、今回はもう自分で自由に前後左右に動けるようになったということで、コースをまた戻って、アイテムを取ってみたりとか、そういうことも可能です。で、周回性じゃなくなりました。今までは、4つのアイテム、これ出てくるかな、
トランプのマークですね、ハートとダイヤとスペードとクローバー、その4つのトランプのマークを集めるっていうのが、まあルールの一つだったんですけど、どこやと、あ、これか、トランプアイテムってね、こういうね、こういうのを集めないといけなかったんですけど、今回は集めなくてもいいっていうルールに変わりました。時間内にロケットの場所までにたどり着けば、次の惑星に飛べるという、そういうルールに変わったということですね。うん。で、別に集めなくても、4つのトランプアイテムを集めなくても、ロケットにしがみついて、次のステージに向かうことはできるんだけど、その代わり、次のステージ始まるときに、空から落ちてダメージを受けるよと。スタート時にダメージをデフォルトで受けちゃうよっていう、そういうルールに変わりました。うん。まあそういった点が変わったかな。あとコイン。そのステージのコインを全部集めると、ボーナスゲームにチャレンジできるという変更点もあります。うん、そんな感じかな。まあ変わったのはそこぐらいです。周回制じゃなくなった。で、トランプマークを集めなくてもクリアはできるということになったと。で、罠が多い。HP は減るよっていう、そんな感じになります。で、ステージが、全8ステージ構成になってます。8種類の、惑星があって、その惑星をクリアした後、最終ステージがやってくると。まあ、最終ステージというか、8ステージ目が最終ステージになると。で、各エリアに、2コースありますので、全16コースになりますね。全16コースをクリアを目指して、今回はやっていきたいと思います。はい。あと、バーサスモードが追加されたりしましたけれども、まあ、そこら辺はまあいいでしょう。ということで、説明書を見ているうちに、もう一回ムービーが入ってたみたいですね。はい、じゃあやっていきます。はい、ワンプレイ。これで最初から始まるかな？あ、始まりますね。ステージ1、クラウン星その1。ということですね。このクラウン星その1が終わると、ステージ2が始まって、クラウン星その2が始まるという感じになってきます。行きましょう。下ボタンを押すことで前に進んでいくと。で、左右ボタンを押して横に移動するっていうね、この相変わらずの分かりづらいこの視点でやっていきます。いやー、これはケムコらしいですよね。はい、こうやって、バルーンの中にどこかにこうやってトランプアイテムがあるので、これを見つけることで、ロケットの鍵が手に入るんですね。うん、ロケットの鍵を手に入れることで、ロケットの中内部に入ることができて、次の惑星に行くときに、その安全に移動することができると。うん、このトランプアイテムを見つけなかった場合は、ロケットにしがみつくことになって、で、毎回その着陸のときにダメージを食らうよと、次のステージ始まるときにダメージを食らうよっていうペナルティーがあります。うん、そんな感じですかね。はい。必ずこのバルーンの中にトランプアイテムがあるので、まあ全部のバルーンを引っ張らざるを得ないですね。このゲームはね。うん。そんな感じになってます。さあ、罠がね、結構あるんですよね。こういうね、押しピンが落ちてたりとか、空き缶があったりとか、ハードルが置いてあったりとか。で、多分この、これもなんかダメージ。あ、これはないんか。あるやつもあると思います。あのマンホールもね。なんか急に水がピシャーって出てきたりとかね、そういったこともあると思います。さあ、多分左下に出てるあのロケットのあのメーターがロケット側に行くとおそらくダメなんでしょうね。うん、ロケット発射しちゃうんでしょうね。あれ来るまでにクリアはしないといけない。ロケットにたどり着かないといけないと。そうしないと次のステージに行けないっていう感じになるんじゃないですかね。すごいこの視点近いからやりづらいわ。で、その表示が邪魔やしね、そのメーターやら、そのトランプマーク。設計が悪いな、この。よし、アムゴールですか。はい、ゴール。とりあえず1ステージ目クリアですね。トランプマークを手に入れているので、鍵が開けれると。はい、中に入りました。無事中に入れた。で、お相手のダーティー・ジョーはどこにおんねんね。あんまほとんど出てこなかったけど。コインをパーフェクトに集めたので、チャレンジボーナスステージが始まります。じゃあやっていきましょうかね。どんなもんなんだ？ボーナスゲーム。さあ、どんなボーナスゲームでしょう。お、パドルバーサス。ああ、エアホッケーってことか。
エアホッケーあったな、ファミコン版にも。よし、行くぞい。ボタン押しても、ん？ボタン押しても何もないな。すっげえやりづれ。すんげえやりづれ。ボタン押しても、ああやって動かすことできないよね。これもう十字キーだけでやらないといけないのか。鉄壁なガードやな、あいつ、ほんとに。なんなんあれ。ダーティー城セコイやろ。普通はこんな嫌がるで。よし。勢いをつけたところで帰るとも限らないんだね。こっちが単純に下手くそっていう。難しいってこれ。普通に。いやいや、守るだけで、守るだけで必死です。そんな日々です。いや、あいつ、うますぎるやろ。OK。やっと1点手に入れたわ。で、結局このボーナスゲーム何点入れなあかんの何点勝負なんよ。5点か。5点やな。そうでしょ。5点の可能性が高くなってきたね。結局これ何、これ買ったらどうなるかもわからないしね。ああ、やられた。終わりか。負けたよね。ダーティー女王が勝利しましたけれど、どうなんのこれ。何もないんかな。置いてけぼりか、ほんま。プレイヤー置いてけぼりやんけ、こんな。桜の星その2です。これをクリアすると次の惑星いけるということですね。すごい手前のそのヤシの木が邪魔でバルーンが見えづらいっていうね。あ、奥にダーティー城いるね。さあ、HP 回復もして。HP はね、自動回復しないみたいですね。ステージクリアしても。うん、なので、まあ、なるべく減らさずに、やっぱクリアした方がいいみたいですね。よし。まあ、一応これテストプレイはしたんですけど、さっき、この収録を始める前に。テストプレイはしたけど、今回初見実況プレイです。てか、2があったことすら知らなかったです。キットクラウンのクレイジーチェイスに2があったことすら知らなかった。うん、で、これ PS アーカイブで見つけて、あ、こんなん出てんのと。2出てたんだっていうね。新鮮な驚きがありましたね。それで購入しておきました。だいぶ前に購入していたんですけど、ようやくプレイしました。重い腰がやっと上がりましたね、これで。そんな、キットクラウンのクレイジーチェイスですね。あ、これ走った状態でこの金網に行くとぶつかるんだね。すごい、お呼吸感がすんごい分かりづらいですよね、このゲームね。やっぱこの視点つのがよう分かんないわ。なぜこの視点にしたのか。めっちゃ飛べやん、めっちゃ飛べやん。危ない。あー、ぶつかっちったやん。よし。さあ、あと一つですよ、トランプマークは。OK、全部集めた。あとは、あの、ロケットの発射時刻よりも先にたどり着くと。ああ、痛い。あいつなのにすげえ余裕やな。こっち一生懸命ロケット目指してんのに。ダーティー城のせこさが出てる。おお、水たまりに絶対滑るやつやろ。どんな効果があるかわからんけどね。こんなんもあんの。いや、痛い痛い。でもこのなんか罠の量は減ったような気がするんですよね。1の時よりも。うん。罠の感じはちょっと弱くなった。ああ、でも画鋲は痛いよね。よし、ゴール。ああ、HP 完全回復しなかったな。やったね。はい、やりました。喋るもんね、今回ね。普通になって、じゃあ、キャラクターが喋るようになったもんね。うん、それはでかいですよ。ということで、ああ、またコイン 100% ですね。ボーナスゲームいるかいるかっていう気持ちになってきてる。うん。いらないんじゃないかっていう。あえてコインを全部集めない方がいいんじゃないかっていう、そんな気持ちにもなってきましたけれども、次なるボーナスゲームは何でしょう。何これ、また知らないゲームが来たよ。どう遊ぶのこれ。あ、バツボタンで動く。で、左右で、カーブすると。はい。もう HP ほぼ全回復したんだけど。ライフアップしたけど、コンティニュー数が増えたりとかしないが。
すんげえ難しいでこれ。すんごいむずいでこれ。ブレーキがないねんもんだってそもそも。ドリフトだけでやらないといけないっていう。すんげえ難しいこれ。その横の黒いとこ当たったら跳ね返っちゃうしね。いやー難しいでこれ。もう HP もういいっていう、もうええってなってんねんけどね。しかもフェイルドだね。失敗なんや、10個取っても失敗だそうです。さあじゃあ次のステージはなんだ。次なる惑星と飛びますね。ステージ3、緑の惑星その1だそうです。緑溢れてるんでしょうね。なんかすっげえ気持ち悪い。すんげえ気持ち悪い緑の惑星やな。まあ、やっぱ距離感がわかんないんだよね、このゲーム、本当に。これが、こう、もしかしての VR ゲームになったら、すごい奥行きがわかるんでしょうけどね。全く、この PS1 のこの画質では、技術では、奥行き感が伝わらないですね。もうでも、こんな視点のゲームないよね。いや、鼻でかなって邪魔。鼻でかなって邪魔になるわ。こんな視点のゲームなかなか出ないよね、うん、いかにこの視点が挑戦的な視点なのかというところですよ。ゲーム業界に一石を投じるそんな視点なのかという、そういうね、何でしょう、現代のゲームへの、現代当時のゲームへのこの、アンチテーゼ的なそんな作品なのかなというね、勝手な妄想をしつつ、進めていきますけれども、大野が来るよ。死神か、ほんと。ほらよ。避けて。コインを。もうコイン、もうボーナスゲームもいいんだけどね。ボーナスゲームももういいんだけど、コイン集めなくて。まあ、一応取れる分のは取っていこう。さあ、時間的な余裕はあるな、ロケット発射まで。すっげえ、これも距離感がわかんないんだよね。オッケーオッケー。あ、まだトランプマークないですよ。あと1個だけ。あ、取れた。さあ、トランプマークはパーフェクト。あとはゴールするだけ。よし。さあ、飛べ。あ、いいね。いいジャンプやった。今のはいい感じやったな。なかなかうまいこと飛べへんな。難しいねんな。OK。ハート全回復状態でクリアですね。オッケーオッケー。やったね。うん、本当やりましたね。さあ、これで緑の惑星一つ目クリアです。フルではない。結構取り逃してんねんな。あれ結構コイン取ったつもりやったんやけど全然足りてないね。さあ続いてステージ4、緑の惑星その2ですね。いきましょう。さあまたダーティー・ジョーが逃げてったぞ。痛い。早速の罠。早速の罠に引っかかる。あ、これ1個あった。うわ、バナナの皮まで来る？なんか細い丸太。細い丸太やで、これ。輪切りにされた。えらい細めの輪切りにされた。丸太2個しか来なかった。2ターンしか来なかった。ここ、うん、分かりづらいわ。距離感分かりづらいわ。さあ、鼻がでかなって邪魔になるですよ。よし。HP かよ。そこにトランプマーク入ってるよ。飛び越えづらいわ。よし。OK、OK。いいですよ。おい、違う。あ、こっちか。はい、ハートゲット。さあ、降りていきましょう。なんだ？これすっげえ距離感分かりづらい。さあ、落ちるで。さあ、落ちるで。わからんもん。一旦あいつで言われる。一旦あいつで言われるわ。なんなん、誰が言ってんのか分からへんしな。その植物は喋んのか。一旦あいってまた言われる。危ない。いやー、この
難しいで本当に。以上、ダーティー・ジョーが落ちていってますね。崖を登ろうとしてたんでしょう。最高。いた。峠のやつやん。いた。思いきりだ。ちょっと罠が多い。罠が多いよ。はい、コインを回収して。もうどうせコインパーフェクトないからいいんだけどね、別に。これもかい。宙に舞うやつもうまいこと使えばショートカットになるんですよね。うん、これうまいこと使うのが難しいけどね。はい、とりあえずトランプマークはオールゲットです。これも宙舞う、まあいいか、全部開けんでもいいか。もうトランプマークは全部集めたから、どうせコインもパーフェクトじゃないし。危ない。あの足引っ掛けるやつ危なかったな。OK、 間に合った。発射も間に合いました。ステージクリア。これで次ステージ5か。まだまだやな。16ステージあるからね。まだまだですよ。 98% 惜しかったな。1個だけやん。あの途中のとこやったな。あのなんか足場をこう飛んでいくところ、あそこに1個取り逃したところあるから、あれだけでしたね。さあ、ステージ5、砂の惑星に行きました。砂の惑星その1。地雷だね、おそらく。今の感じ。地雷ですよ。地雷があるから気をつけてください。わ、この配置。この配置、せこいな。で、このすんげえ効率悪く動くしかないやん、これ。このコインの配置ね。あ、地雷踏んでた。こっちじゃない、こっちか。あったあった。さあ、トランプマーク1個目。地雷に囲まれた回復アイテム。さらには、なんかロケットが降り注ぐ。降り注ぐロケットを回避して進んでいきます。ナイスよ。OK。さらに、竜巻ですか、これ。砂嵐。砂嵐って言ったらいいんかな。よし。地雷があって砂嵐があって、なんか知らんけど、その槍的なものがさっと出てくる。意味がわからないよね、もう。理解不能な領域にあるよね。あるんかい。タイミングがわかりづらい。よし、まだないね、トランプマン。あ、ここに1個ある。よし、これも取りましょう。あ、また竜巻だけかと思ったら、あー、で竜巻で目回んの、マジか。よし、オッケー、抜けた。ただ、あの、槍は嫌だわ。槍地帯嫌い。さあ、コインを集めて。それ乗らなあかんのか。乗っていきましょう。ん？こっちが不正解やった可能性がある。あ、いいんか、これでも。こう、まっすぐ進んでいかなあかんねんな。よし、来た。オッケー、トランプマーク。OK、HP 回復。宙に舞うんかい。さあ、足場、乗り継いでいきましょう。はい、移動。やばいな、時間ギリギリじゃないか。なんで追うから、いや、じらじら。あ、ダーティジョーが、そういうことやってくんのね。邪魔。よし、HP 回復。時間ない。ちょっともうコインは諦めよう。コインは諦めるけど、あれは取らないといけない。トランプマークは探そう。ちょっと、あと10秒しかないですよ。あと10秒。邪魔、ダーティージョー、邪魔。何？ OK、あった。なんでも1秒0。あ、終わった。あ、発射しちゃったよ。ダーティージョーのせいやん、あれ完全に。いや、それお前のせいだ。まあ、コンティニューや。コンティニュー制限とかあるのかな？ないか。無制限でできるタイプですか、これ。前回はあったような気がするね。なんか5回ぐらいしかコンティニューできなかったような気がしますけど、今回はいくらでもできるのかな。再びやっていきましょう。さあ、来たぞ、あいつが。逃げようぜ。
思い切り地雷を踏んじゃった。違う、これじゃない、あった。 OK、 トランプコンプいた。やばい。 OK、 あー、クリア。よーし、ダーティージョーキー出すとめんどくさいなあいつの攻撃鬱陶しいわ。なかなかあいつも動じないね。罠に動じないわ、あいつ。不屈の精神を持ってるわ。あ、コイン 100% 取ってもうた。こんなにあのボーナスゲームが嬉しくないゲームもなかなかないと思うけどね。うん、効果が見えてこない、もうボーナスゲームの効果が。またこれか。ちょっと配置は変わったけど、ちょっと配置は変えてきたけど、それぐらいでしょう。また HP 回復アイテムだけを取り続けるか。出るの遅いしな、そのネクストから。ネクストからの出現が遅い。ブレーキ欲しいって、これ。ブレーキいるやろ普通。レースゲームブレーキいるやろ普通。なんだこのクソやりづらいゲーム。クソやりづらいミニゲーム、なんだこれ。的確に消えようよしな。よし、意外と回復アイテム1個でそんな回復しないっていうね。これ何個取れば成功になるの。いつまでもフェイルド言われん。いつになったらサクセスなんねん。さあ、ステージ6、砂の惑星その2行きましょう。うわ、石がそんな横回りで来る。ちなみにテストプレイしたのここまでなんで、このステージからもう知らないんですよね、どういう仕掛けが来るのかっていうの。とりあえずあの柱がこう横向きで倒れてくるなんて今初めて知りました。さあ芝、オッケー、うまいこと言った。なんとか距離感をつかんだね今。ああ飛べない。ちょっと早く来て、時間がないんだよこっちは。オッケー、サバルン、まだない、まだ来ないですよ。距離感わからん。違う、いや、ないね。どこだ？ロケットがまた降り注ぐ。危ない、地雷。HP 取ったら地雷が。あ、OK、OK。これで2つ目。まだまだだ。あ、罠か。罠かよ。頭下高と打った。ちょっとアリ地獄やめて。アリ地獄が及ぶ範囲がようわからん。さあ、HP 回復。さらには3つ目です。3つ目のシンボル手に入れる。 OK、 コイン痛いよ。あー踏まれる。柱があんなにあんなにあるかね、あんなに柱があるもんですかっていう。あ、やばい、踏んでもうた。でもこっちの方がショートカットなんだよね。なんだかんだでこっちの方がショートカットなんだよ。あー合わなかった。やばい、急がないといけない。急いでって言ってんねん。プリンセスがそう言ってんねん。そりゃ急がなあかんねんって、きっと。落ちようか。入って落ちよう。うん。落ちの方が早い。よし、急いでるよ。ちゃんと急いでますよ。あ、もう、もういい、もういい。アイテムもういいから。アイテムもう大丈夫です。もう、HP 回復だけしとけばいいっすよ。危ない。あー、踏まれた。HP やばいな。急いでますよ。何？あいつが竜巻なんの？そんなことある。しかもなんでこのところで、こんなところでなんで、なんで槍が出る。あー飲まれた。どうなんの？あ、普通に上に飛ばされるだけない。でもすごいタイムロス。あ、またや。ちょっとタイムロスがえげつないってこれ。早く抜いて。はい、続け。よし、終わった終わった。もうゴールやろう。オッケー。
なんとか時間切りギリクリアですね。やったね。やったね。コイン 82% ですね。 HP もモッドフルでした。さあステージ7、炎の惑星その1だそうです。炎か、やっぱ炎のステージあんねんな。ってことは氷の惑星とかもあんねやろな。でも8種類あと何がある？炎を着てもうた。でも砂も炎も来てもうたで、森も。あと何があんねん。そんなバリエーション考えられるのか、ケムコイン。すげえディスり方。どうなんでしょうね、ケムコイン考えられるのか。8種類もちゃんと。またやばいよ、これ。岩に覆われるタイプですわ、これ。岩に覆われてる。あ、追いつくんだね、結構。結構いっぱい種類があるんだね、石のね。うん、なるほどな。あいつだけに追いかけられるのかと思ってね、逃げ切れるもんかと思ってたよ。逃げ切れないんだね。さあ罠にそそくさと逃げていきましょう。これは崩れる、崩れそうやな、この足場。急いで行った方がいいやろ。ああその奥行けれるか、事故で止まってくれるのかと思うやん。わあ、これは無理やで。知らんて、それ。その着地地点分からへん。マジかよ。ええー、もうゴール手前やったやん。いや、分からんて、それ。着地地点分からんて。うわあ、もうすっげえ足止め食らっとる。いやー、ちょっとこれ無理やろ。急いでてもう無理やで、これ。ええー、これ全然分からへん、もう。まっすぐ押すだけでいいのか？あ、いけたわ。とりあえずいけたけど。まだ二つ目も来てない、これ。なにこの異次元の動き。異次元の動きないこれ。ちょっともう早く押す。次過ぎてくれたやのに。次行ってくれたやの、このもう足場。急いでってずっと言われてるやん。これもう勝ち目ないで。あ、止めた止めた。オッケー、やっと2つ目。やっと2つ目やで。あと10秒しかない。無理やん、もう。あ、無理か、捨てゲーか。これでやって3つ目。3つ目の位置までしかわからんな。チャレンジ失敗です。さあ、コンティニューしよう。制限なさそうな感じはしてるね、なんとなく。いくらでもコンテニューはできるけど、僕の精神的な面で勝てるかどうかだよね、うん、どっかでやられるかもしれない。もうきっとこれもういいわってなるかもしれないからね、うん、どっちが負けるかだよね。どっちの根気が負けるか、その勝負になってきた。あ、やっと3つ目。で HP 回復やんな。ここら辺一緒ないな。急がないといけない。違う、ここじゃない。どこだ？また来るぞ。足場が崩れてる。あと10秒しかない。いや、これは間に合わんわ。これは間に合わんね。いやー、終わりやな。それで終わりか。ステージ7にしてこんなむずいか。よし、いいぞ。オッケー、ここで3つ目のシンボルまで来た。渡る回復、足場崩れるぞ。急げ。ジャンプしといた方がいいんかな。関係あらへん。関係あるかもしれんな、ようわからんけど。さあ、やばい。この溶岩自体は怖いよ。オッケー、時間がないみたいです。間に合った。 OK、 4つシンボル手に入れた上でゴールしましたね。よかったよかった。
72% か。だいぶ厳しくなってきたな。難易度上がるの早くないですかっていう。ちょっと難易度ミスじゃないですかっていうところはあるけどね。炎の惑星やっぱり最後の方でいいんじゃないかって思うけどね。炎なんか難しいの決まってるからね。さあステージ8来ました。行きましょう。なんか影あるよねっていうのは分かったけど、この影とは思わなかった。そんなね、速攻で落ちてくるような石だとは思わなかったよね。危ないですよ、邪魔ですよ。さあ軍は順調に集まっていく。見えないな。HP 回復、回復がこの先重要になってきそうやな。回復アイテムがまた足場か。もう嫌なんだ足場。落ちたらスタート地点戻っちゃないんだもんねこれ。難しいでこの操作。また出てくるのやろ。よし、あまた乗らなあかんのか。いやいやいや、またこれ追いついてくるやん。着地地点悪すぎるやろこれ。なんでこの炎とかやねん。なんで炎とかやねんって。着地地点悪いってこの。いや飛べや飛べや、飛んだやろ。何やねんこれ。急いでるわ、常に急いどるわ。よし飛んで来た。HP 回復、 HP 回復だけ欲しかったのに。 HP 回復が欲しかっただけやったのに。よし、さあ時間ないぞ。なんかやってきてるやろ。なあ、あの爆弾、魚雷的な爆弾なんやねん。あんな炎のとこで使うようなもんじゃないで、あんな。またジャンプか。またジャンプがありますか。ちょっとその場にいてほしいわ。なんでこっち戻るんか。さあ、急ぎすぎない方がいいね、これも。どうせ今回無理だわ。どうせ無理だこれ。まだ2つ目だもんこれ。頭打っちゃった。なんなんその前に飛びのくの、なんなんそれ。燃えるやろ、しかも復帰に燃えるっていうね。復帰で罠にかかる。不可抗力ですわそんな。ずっと急いで言うてくれるけど、もう急ぎようがないねんな。痛い痛い、距離感わからん。よし、これでやっと3つ目。10秒しかない。いや、これは無理やな。ちょっと足。無理やな、この感じ。無理か。もうどっかで遅れを取ったら、もう救済がないんだもんね。うん、どっかで遅れを取ってしまったら、もう負けるしかないんだよね。よーし、行こう。これは燃えないんだ。走り抜けていいんだね、ここ。ああ、まだ出てこないね。3つ目が出てこない。埋めない。取れない。バルーンが取れない。バルーンが取れない。違うんか、しかもこれ。あったあった。これで3つ目。ちょっと待って、わからん。まだ違う。これじゃない。違うのないな。まだ違う。これか？これでもない。違うな。やばいぞ。時間なさそうな感じがするよ。違う。これか。オッケー、発見。さあ、残り10秒ですけれども、クリアですね。はい、4つ手に入れてクリアです。やったね。さあ、結果はどうでしょうか。コインもう集める気なくなったもんね。普通にクリアするのが大変だから。まあ、ボーナスゲームがあっても時間の無駄な感がちょっとあるからね。